は
これからもピッツァ魂で頑張ります。打ち上げるのは桜花火です。これからもみんなでもっともっと鎌倉を盛り上げましょう。5号車の花火が上がります。やっぱり夏は花火、花火が大好き赤星さん、5号車の花火が上がります。観音様と共に皆様の心の拠り所として発してます。5号で流れます。皆さん、元気ですか？スノーパーオートです。元気があれば何でもできる。さあ、ご一緒に。桜が流れます。
ボールの花火が上がります。レストラン
お